これは一撃を入れたら終わりなので。さっきと一緒。すごい盛り上がりだねこれ。ね。ねえ、僕もやりたい。座るとめちゃくちゃとうん。うん。ほらほら。これで何をするって言ったの？これを拾ってこうって拾う前に大きく燃えてる。はい、どいてください。元僕に探したの人やったことないから。ご一緒にしちゃう方がいい。すごいあったかいよ、そったら。ね。